先日コーヒー鑑定士の橋本さんからいただいたケニア産のコーヒー、僕はキャンプに行くからといってわざわざ先日持ってきていただきました。そのコーヒーをね、今からちょっと作ってみたいと思います。いい香り。贅沢だよね、こんなどれどれとこれだ。よいしょ。なんかいいんじゃないですか。これでいいかな。熱っ。ちょっと蒸らしますかね。2回焼いてみようと思います。150ペース。まあ、どういうだからね。
もうね、昨日もちょっと全く寝てないので、今日はちょっと寝れるんじゃないかなと思って見ようと思います。で、さっきからね、ちょっとね、小雨がちょっと降ってるような気もするので、今日は寝ます。はい。こんな感じで、今日はちょっとフロントスラップをね、出して、その下に一応、焚き火台と、ね、この位置を置いて、そして今日はね、このフラップを閉めて、寝ようかと思います。これがもう部屋で、インナーテント。ほんとこのね、天幕さんのガレージテント、とっても気に入ってます。はい。では、皆さんお願いします。おはようございます。今5時半。2時に来たのか。本屋さんはもったいないんで、明日嫁さんに行きますからね。プレミアムグラムこれ以上です。もう
このコーヒーを飲んだら突進します。また雨が降ってきます。このテントのちょっとすごく気に入ってるのは、これサイドとね、あと中の天井に貼るのが TC かなんかでできてるんだけど、この上とかはTC じゃないんだよね。あとこのスカートもだからね、今日も軽く雨が降った時でも結構ね染みないっていうか、乾かすのも楽だよね。本当にいいテントだし、今日もここもね全部メッシュになるから、風通しもサイドもねこんな感じで、仮に雨が降られてもいいみたいですね。で扉も後ろ、サイド、フロントと結構開放的な感じですね。でサイドはねこれ窓もついてるんで外も見えるという、いや本当にいいです。さあ片付けよう。